歴代ラハブエンブレムラハブは、イスラエル海軍の潜水艦の名称である。2016年までに3隻の同名の潜水艦が、イスラエル海軍に収益している。ラハブの名は、古代から、カナン地方に伝わり、聖書のイザヤ書51章9節にも登場する海に、住むモンスター、ラハブの名に由来する。また、同じく、イスラエル海軍で運用されている。 サール小型コルベットの2番艦にもラハブの名が付けられているが、こちらはラハブと綴られ、意味はブレードである。初代ラハブはイギリス海軍の S 級潜水艦サングインをイスラエルが1959年に導入したものである。1958年に導入された同系艦の他人とは異なり1967年の第三次中東戦争には実戦投入されず、 翌1968年に他人の部品取りようとして除籍、解体された。二代目ラハブは西ドイツの HDW 社で同社製206型潜水艦の発展型として開発されたガルキュー潜水艦の3番艦として1977年12月に収益した。1982年のレバノン侵攻作戦時に作戦投入されたとされる。 1997年に退役。三代目ラハブは二代目と同じ HDW 社によって同社製 212A 型潜水艦の発展型として開発されたドルフィン2級潜水艦の2番艦として2014年に竣工し2016年1月にハイハーに配備された。ありがとうございます。